はい、皆さんこんにちは。坂木敦でございます。まもなく6時半ですね。ロイター見てましたら困難があります。6月18日いや違う13日本日6時5分ですからまだ30分経っていない。日銀 ETF を701億円購入5月19日以来という記事でございます。今日出てきたんという感じですね。日銀は13日の東京株式市場で通常の ETF 上場投資信託を701億円買い入れた。日銀が ETF を買い入れるのは5月19日以来で今年に入って7回目となる。前場のトピックスは全営業日比 2.01% 約ですの 1904.05 ポイントだった。日銀が5月19日に ETF を買い入れた際の前場のトピックスは 2.03% 安。 J リートや設備人材投資に積極的に取り組んでいる企業の ETF を ETF の買い入れは見送ったというこれだけの記事でございます。あのね、まあ、あの日銀が ETF を買うというのはですね、前場でトピックスが 2% 以上下がった場合というなんていうか、まあ、公表されているわけではないんですけど、まあ、市場の暗黙のルールみたいなのがございまして、今日多分それだったんですね。多分というか、まあ、そうだったんですね。 2.0 何%安で午後から出動するんですよ。 2.01% 安だと午後から出動するんですね。あの5番から12時半から出動するんですけど、それで701億円買ったって言うんですよ。701億円でここのところずっと701なんですね。で、問題はね、それでも止まらなかったということですよ。普通ね、日銀ができたらね、多少緩むんですよ。多少緩んで、あ、日銀出てきたって、もう市場分かりますからね。そうするとよっしゃ、これは買いに回ろうって言って買いに回って、そのちょっとはマシになるというのがいつものパターンであったんですけども、止まらなかったというか、まあずっとへばりついてましたね。午後今日見てましたら、ちょっと見てみましょうか。今日の日経平均は午後になってもじわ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 って安くなっていくパターンですよね。結局だから盛り返せなかったんですよ。701億円、まあ、701億円大した額じゃないですけどね。まあでも普通はね、これ心理的な影響が強いんですよ。日銀出てきたでっていう感じで、でもそれでもですね、作業を止められなかったと。最終的に836円、日経平均にしたらですね、下がったわけです。トピックス見てみましょうか。トピックス見れるのかな。トピックスはですね、最終的に 2.16、ですね、午前中 2.01 やったんがですね、最終的に 2.16 だからさらに下がったわけですね。701億円を乗り越えて下がったわけですね。はっはっはっていう感じですけど、あのそれだけ下げがきついということですね。で今はもう6時半ですけども、そろそろイギリスは開くのかな。イギリス空いてますね。イギリスもまあまあ下げてますね。118.62 下げています。今日結局香港はですね、香港は一番きつい、738.39% 下げてますね。でドル円はちょっと戻しまして 134.34 というところになってます。この円は多少戻してあいるのに、あビットコインが下がってます。円は多少戻しているのにウォンが開きませんね。ウォンがですね、今 1288.57 と今日の最安値、まではいかないのか、に近づいてますね。1289まで今日行ってたみたいですよね。1289.5 というところらしいんです。そこにはまだちょっとありますけども、もうそこに迫ってるという感じでございますね。これあのドル円はまだ夜中まで動きますんで、ちょっともしかしたら今日中に1290を超えるところまで行ってしまうかも分かりませんね。そうすると明日以降いよいよ1300かと。私よう分かりませんけども、その日本人もね、2万円とか1万5000円とかって3万円とかいう節目気にするでしょ。向こう人はね、それ以上にこれ節目気にしますね。この相場の動き見ると、何としても1300だけはいかさへんねんみたいなね。あれ1250の時もですね、相当抵抗があります。1250はいかさへんねんみたいな。
相当抵抗あるんです。今回も1300のところで相当抵抗するんちゃいますかね。まあそれはいいんですけど、戻りましょう。日経平均に行きましてですね、今今日26,987と27,000割ったところで、終わりましたけども、これこのまま行ったらね、明日も下がりそうな、今のところ見てますと、今ニューヨークのね時間外が606と574マイナスなんですよ。CFE っていうのとダウ先物 CME っていうのがですね、ちょっと割と時間外の割にははっきりと下がっているんですね。この流れで今日夜に始まる10時半ですか、最近は始まる流れの中に行けばですね、このままずるずると行ってしまうんちゃうかなという感じですね。原油先もそんな変わりませんけどね、119と。この辺は関係ないのかもしれません。で、今、ロイターの、今、ここは読んでしまいました、貼りませんけども、こんなのもございます。どうやったかな、さっき出た6時4分に出た、30分ぐらい前に出た記事で、今週の FOMC、一部投資銀行が 75BP 利上げを予想と。75BP と申しますのは 0.75 ですね。今 0.5 はもう規定路線になってまして、それはもうすでに織り込み済みなんですけども、0.75 かもしれんでという言い始めてるんですね。実は5月もそう言われていたんですけども、0.5 で済みました。いや、0.5 やったらよかったやんということで、株価がファッと上がったりしたんですけど、どうなるんでしょうね。0.5 予想通りならば1994年以来、いやどうでしょうね。 0.75 これはですね、15、16日なんで、確か私の記憶では15、16日に FOMC の会合が あるというふうにですね、今週、いや今日は13ですから、日本時間では明後日ですけど、まあ日本時間では言えば17日に分かるという感じですね。金曜日に分かるという感じですね。まあだから日経平均にはギリ間に合うのかな。間に合いますね。間に合いますね。ギリ間に合います。はい。その0.75、アメリカの金利が上がったらですね、円が安くなります。円が安くなるから、最近はですね、円が安くなると株が下がるという傾向にあるんで、ドカンとまた今週末にドカンがあったりするわけですね。 0.75 やったらドカンと下がれそうですね。25,000円割るような下げになってしまう可能性もありますね。ちょっとですね、相場がなんか揺れてきましたね。それにつられてですね、 0.75 であればね、ドルウォンも怪しいですよ。ほんまにドドーッとなんかウォンが下げて1300を超えそうな、まあ、それまでに超えてる可能性ありますけどね、その17日の金曜日までに、1300ウォンを超えてる可能性もゼロではありません。これ日本もきついですけど、お隣さんの方がもっときついと思いますよ。盛んにね、円安やったらね、自国経済がまずいとかいう記事を出してるんですけど、なんでやろうと思ったら、まだ一部競合してる部分があるんですね。造船とかね、そういったところも競合してますし、アメリカでの自動車販売、あるいは東南アジアでの自動車販売等で、円が安くなりすぎるとですね、韓国車っていうのは日本車とよく似てるのに、日本車より1割安いとか、そういうポジショニングなんですよ。でそこがその差が縮んでいくとですね、消費者は当然日本車の方がいいというのを知ってますから、あったら日本車買おうやんということになると、韓国車が売れなくなると、まあそういう競合もあったりして、なんかピリピリしてますよ、向こうのメディア見ますと、円安になってるということ。はい、まあ僕らには関係ないじゃ関係ないですけどね。はい。ということで、このロイター貼りませんけど、まあ見てください、皆さん。別に短い記事で、0.75 になるとかですね、日銀が今日701億円出てきたでとか、まあ、そういうレベルの記事でございます。
明日もですね、明日もちょっと下げそうな気配ですね。ちょっと今週はその FOMC もあったりしてですね、ちょっと波乱の展開、そうですね、私株は持ってるんですけどね、別に自分で買った株じゃないけどまあええわという感じですけど、まあしゃあないのそんな言うてもね、はい、ということでございます。特に貼るページはございません。はい、どうもありがとうございました。